踊れるアニソン DJ イベントアニソンディスコとびっきりの中野サブカル超決戦アニソンディスコいよいよ中野サンプラザに進出いたします。ゲストは朝香さん、ザ・リサルエポンズさん、ハッピーアランドさん、リアル秋葉ボーイさん、そして、スミカユリさん、総一殿下リズマリさん、スクリーンセーバーさんもご出演いたしますので、ぜひよかったら中野サンプラザでの我々のアニソンディスコお楽しみにお願いします。来ないと殺しますよ。殺しはしません。絶対に殺しはしないです。絶対来て。よろしくお願いします。来て。バンバンバンの YouTube でポーン。今日ははい何ですか。今日はですね、はい、私の持ち込み企画でございます。はいはいはい、はい、鮫島さんにドッカンバトルダウンロードさせてみた。わーやったー。あのドッカンバトルをそうですダウンロードしていいんですか。私はいいですよ。いいんですか。いいんですよ。何何どうしたら、はい、で今日ドッカンバトルをちょっとダウンロードしてもらってですね、はいはいはい、まあちょっと今ガシャがありまして、はいはい、でブルマの LR んブルマの金融はどうそれは LR です。 LR アーティストの LR です。ブルマの LR 違うブルマの LR ブルマって言うんですか。何か一個何が分かるんだろう。伝説降臨っていうガシャがありまして、はいはいはい、それをダウンロードしていただいて弾いてもらおうと。ああ分かりました。はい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 ということなので、はいダウンロードしていきましょう、はい、よし。キッよし。そうそう。よし。よしよしよし。あ、もう行っていいんだね。そう。ってことはもう地球に戻って、今、栽培マンたちと。ね。ああ、いいぞいいぞ。そう。もう殺された後。ああ、もう死んだ後かみんな。そう。うわあ。必殺技使いますよ。よし、使ってやろうじゃないか。アクティブスキル使ってやろうじゃないか。ポチッと上に上上いけー海洋拳海洋拳。あ、いいですね。やった背中からやった。今のチュートリアルは原作通りやるんですね。あ、昔は違った。昔はもう普通にこうやってくださいみたいな感じですね。こうやってストーリーに交えてしてなかった、8年前は海洋拳って言うんだ。あ、だから今ダウンロードしたいな。そうになっちゃうもんね。そりゃそうだね。おっす。ほら、アイデンティティ田島。いやいや、それ言っちゃった。田島って言っちゃう。アイデンティティ田島。しねえ。あ、しねえ。しねえ。ナッパさん死にました。あなんてやつだ。自分の仲間まで殺しちまいやがった。ちょっとヤムチャっぽいですね。あ、違う。クリリンの。あ、違うクリリンじゃなかった、うん、ちょっとヤムチャっぽい。そう、そうか。ご飯聞いただろう。早く行こう。だってそれだと長くなるんだから。めちゃくちゃね。それはその時計見ながらやってんだから。楽しかった。楽しいんだもんゲー。まあまあね。ダウンローディング。やっとダウンローディング。ドッカンバトルでよく聞く定番の曲が流れてきました。そうだね。はい。毎回これを聞くハメになります。ダウンロード中。ああ今ダウンロードねしてます。今ダウンロードしてます。最初はね、こういうヒントが置いてあるかな。9000とかそんぐらいまでこうダウンロードしたら、ああこれは時間がありますね。おかげさまで来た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 来鮫島ひろみで、見なかった。はい、鮫島ひろみで入りました。サメちゃんとかもういそうだもんね。いるいる。ね、鮫島ひろみでいたらちょっとびっくりするけどね。確かに。さあ今今の伝説降臨というガシャがありまして、このブルマブルマをゲットできます。はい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 、それを鮫島さんに引いてもらおうと、はい、うん、ここまでの動画でございますので、はい。はい、果たしてノーパンのブルマ出てくるか。ノーパンのブルマね。カメセンヌ。今うちの単行も娘読んでてさ、はいはい、面白いって読んでんだよ。うん、いやドラゴンバラそうなんですよ。そうなんだ。さあ今龍石が最初は 何個なんだろう。ゲットできました。これはゲットしてるの。そうですそうです。今何個かな。龍ちゃん。そうだね。受け取んないといけないで。そうそう、受け取って何個っていうのが出てきます。分かんない。これもどんどん進めてください。はいはいはい、調整、はいはい、調整し、あ、調整しなくていい。あ、まあ、戻りましょう。はい、どこまたここの戻る。で、
で、このプレゼントってところを、プレゼント、このミッションの下のここミッションプレゼント、ああこれ、はい、プレゼントを押していただいて、はい、一括受け取りやれば83件のプレゼントを、そんなにもらえるの121個、今流石ええー、めっちゃもらってんじゃん、これを全部伝説氷に、分かりました分かりました分かりました、いきましょう、はいはい、はい、どうですか、どうですか、OK です、どんどん OK しましょう、どんどん OK、あ、さあ伝説氷に行きました、これで、で、はい、今、はい、これをやると、はい、ピックアップっていうのを押すと、はい、今このブルマ、はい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 、今このブルマが一番、はい、まあ、強いんですよ、強いよね、で、はい、バードさん情報で言うと今一番強い、ブルマは、はい、どんなキャラよりも、うん、っていうのを聞いたので、こちらを、はい、今日鮫島さんにゲット、わかりました、していただこうということでございます、で今龍石が121なので、はい、20連で50個で10連ね、そう、で20連挑戦、わかりました、でこれが出るか、どこプレイですか、あ、このね、はい、この踊りを押してですね、ガシャ、その連続ガシャっていうところを押していただければ1回目始まります、はい、さあ行きましょう、じゃあテンション上がってるの俺は分かんないんだよ、いやだからテンション上げてるんだよ、ちょっといいぞ、17号18号来たぞ、よこせよこせ、来た、よこせ、早く、わあやばいぞこれ、あ、勝ったよ、やべえ、やばいぞこれ来たぞ、来たぞ、分かんない分かんない、やばいぞこれ、やばいよこれ、来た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 、好きな、はい、はい、はい、奥さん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 、はい、して次、はい、奥さん、タップすればいける、お、海王拳の、おー、悟空、海王拳の悟空、お、悟空、おやすみー、 SR で、SR ゲットさん、なんか、ありがとうございます、すごいな、すごい SR ゲットさん、おー、ガードただガードただガードただそっちだ、いいよ、おおジャージご飯、はい、ジャージご飯、カツナイフ、はい、ジャージご飯、そうで、トランクスね、あ、トランクス、子供の時はトランクス、はい、いいなぁ、クリーン、海洋圏の、思ってないわ、おい、はい、して、お、あ、また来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 た、孫悟飯、はい、ジャージの孫悟飯、お、あ、これは、お、鶴仙人、鶴仙人だ、うわぁ、鶴仙人だ、なんか嬉しい、チチ、お、次は、ベジータだ、ベジータだ、ベジータ来た、サイヤ人、スーパーサイヤ人、ゴッドスーパーベジータ、よくかけてやるやつね、オッケー、はい、オッケーです、おー、すごい、これ良かったの、これ良かった、LR ゲットしてる、おー、 LR、 あの金のイヤード、それは LR SSR、 あ、SSR じゃん、そう、すごいやつじゃん、これなかなかゲットできません、 LR の方が上、上、 LR が一番上ですよね、 LR が一番上、で、またできんの、またできます、じゃあ、あと1回、あと1回行きましょう、行こう、もうこの調子に乗って、よし、来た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 、特急飛んで、おー、なんかいぶったよ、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 天津飯、天津飯だ、引っ張れ、緑川さんだ、すっげー、お、いちかばちかだ、いちかばちかだ、いけー、お、いいぞ、いけ、あー、いかないか、あ、これダメなんだ、なるほど、へ、ダメなんだ、これは、うん、もう分かっちゃうんだ、これはもう17分爆死かなーって思いながらこう見てます、ね、もう終わりかな、知らないキャラだ、知らないキャラだね、はい、あー、はいはいはい、うん、はいはい、パンちゃん、パンちゃんね、はい、誰だこれ、これも知らない、ビトイサオ、ビトイサオじゃない、ああ、ギニューだ、ギニューファイティングポーズ、おー、いいぞ、いいよ、いいよ、赤髪の悟空ができましたよ、はい、スーパーマンのこと、 SSR だ、 SSR だ、うん、さあ来い、ああ来ました、隠しではない、ナッパ、うん、SR、 おー、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん、16号じゃん、16号、さあグルド、おー、グルドじゃん、グルド、グルド、グルドコムするでしょ、ゴムズゴーザー、おー、悟空来たよ、起きた、おー、起きた、いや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 、 SSR じゃん、父の子、あー、なるほどね、あー、いい、あ、いい、最初のガシャはめちゃめちゃいい、あ、そう、めちゃめちゃいいですよ、いやー、はい、そんなわけでこのだけのキャラクターが出てきましたけども、まあ、最初にこうダウンロードして、はい、なかなかこう今、うん、ダウンロードこの画面って多分なかなかその子さんの人見れないんで、またちょっと、ね、興奮しましたね、最初のそうかそうかそうか、チュートリアルだったり、へぇ、ここまで変わってんだ今、へぇ、なるほど、これはどう、この後どうしたんですか、これはもう戻ればいいです、ホーム、あ、はい、ホームで、はい、じゃあもうこれでもう締めなんですけれども、はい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 、鮫島さん無事、はい、ドッカンバトルダウンロード、いやー、今まで生きてきた中で一番楽しかったです、嘘で、子供の誕生とかあるだろ、いやいや、本当に今まで生きてきたのが一番楽しかった、いやいやいや、浅いよそれだったら、ドッカンバトルは
わーって感動が浅いよそれだったらそれぐらい本当楽しい時間を過ごせました。いやーすごいですよ、ね、なんか良かったんですもんね結局引いたやつはね。そうですね。ただブルーは出なかった。ブルーは出なかったけど、まあ、残念ながらね、まあ、すごいのが、はいはい、このストーリー進めていくと、うん、ドラゴンボールの無印から、うん、あの GT まで、はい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 、順を追ってストーリーを追ってやれるので、ああじゃあ勉強読むんですね。単行本読まなくても、あこういう出来事があった、はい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 、そういうのが分かるんですよ。いやすごいな。単行本はもう読まずとも、うん、だからちょっとなんだろうな、アニメしか見ないなとか、はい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 、ちょこっとしか知らないけど、ね、っていう人はどっかんばだろう、ま、なるほど。ドラゴンボールの入門としても、はい、あ使えるってことだ、ね、楽しめますので。じゃあ今度はちょっと戦闘をちょっと楽しんでやってみたいと思います。そうですね、はいはい、で入籍も毎日6日したらたまります、ね、なるほどなるほど、はい、ありました。島さん楽しんでてください、はいはい、皆さんみんなオラにアップルギフトカードをよこしてくれやるすぎる地球のみんなありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、いいね、コメントなどなどよろしくお願いします。次ーザじゃんけんじゃんけんBOOM!